こんにちは、かえほうです。よろしくお願いします。あ。聞こえる？これで。これでいい？マイクのセッティング。OK。これでいい？ OK。OK。じゃあおやすみ。あと任せた。はい。おかえりなさーい。あ、どうもありがとうございます。わー、嬉しい。こんにちは、かえほうさん、やっほー、どうも。暑い。はじめまして、かえほうさん、こんにちは。こんにちは。池ちゃんとこもよろしく。あ、一応ね、ご挨拶だけしといた。久しぶりのクリーンレディーなんで。そうだね、カイホ太ったね。太った。カイホちゃんって、カイホだよ。今ね、足元のゴミ片付けてる。T シャツなんて書いてあるの？これ岡崎体育の君色ハートっていうね、ツアー T シャツ。部屋は汚い。結構散らかってるね。
最後、今年の目標は今年の目標は、リスナーさんに、リスナーさんともっといっぱい接する。接する？まだね、今ね、あの配信がね10人ぐらいだから、うんうん、もっといっぱいね見てくれる人を増やしたい。何人ぐらい？年末、年末までに、うん、50人ぐらい。50人キープ。キープ。うん。うん、よかった。今フォロワー数どれくらい？フォロワー数はね、うん、フォロワー数。うん。今567人。567人ね、うん、じゃあフォロワー数1500にしよう。おお、フォロワー数の1500の、うん、ノートある。ノートよいしょ。1年目だよねまだ。うん、ハイサラちょうだい。ハイサラ。あ、ん？今吸ってないの？あ、吸ってない。ちょうだい。山盛りだけど。うん。こっちで片付け。はい。フォロワー数が1500。年末までの、年末までフォロワー数1500。うん。閲覧50キープ。とりあえずそれ目標で動こうか。うん。で、配信時間どれくらい割いてんだっけ今？今30分から1時間ぐらい。なんでそんだけしかできないの？あんまり私がトークスキルがないから。あのね、分かった、掃除しながらじゃあ和道塾開くから。あー、はい、バンバンメモってって。あ、分かった、うん、弟子増えるから。増える？増えるから解放大変になるから、これから。え、本当に？うん。俺と会うのどれくらいぶり？もうね、半年、半年ぶりぐらい、半年以上ぶりぐらいかな。オッケー、ちょっと解放、弟子を育てるか。おう、弟子を育てるか。仕方ねえな。解放をじゃあ中堅まで育ててよう。お、すごい。中継配信者に育てるか。おお。あのトークスキルとか関係なくて暇なの一日中。昼とかはいろいろ用事があったりとか、今作業所行ったりとかしてる。あ、そうなんだ。うん。B A。B。B か。
だから時間は少ない全然、うん、そっか週5日うんうん、ね、1日で、あとはヘルパー月、うん、月1日しか行ってないの、うん、週週1日、うん、B 型作業所うんえ何その作業所週 1? うん、なんか週1から始めるってあと、私ヘルパーさんとかあと訪問看護師さんが来てるからうんなるほどそうそうそうよいしょのいろはを一から叩き込むわうん ありがとう任せろあれ精神何級なんだっけ？3級。3級か。とりあえず、そうだな。まず、解放、うん、配信スタイル決めようか配信スタイル、うん、修行編だ、解放の修行うん解放は、うん、自分の得意な配信スタイルなんだと思って、なんだと思う得意な配信スタイルそう、自分が得意な配信スタイルスタイルのスタイルがどんくらいあるのかわかんないから分かった、じゃあ一番似てる自分が一番似てる配信者誰だと思うあのふわっちの配信者の中であこの人に近いなっていう配信スタイル誰だろう自分がこの人に似てるなっていう自分はまいちゃんかな誰まいってあまいちゃんわかんないっていう誰も知らないよまいって誰よそっかうーんえ知ってるみんなまいちゃん夜中に配信してたりするあ閲覧何人の配信者閲覧誰まいってモンさん知ってるまいって知らない閲覧3人のやつ誰も知らないでしょあ、そっか俺も知らないもん、そんなそしたらでも大手の人とは比べられないかいや、いいから自分が一番近いスタイルだと思う人近いスタイル、うん、大手でいいよ大手じゃないと意味ないうん、大手雑談万吉夫さん万吉夫全然キャラ被ってないでしょ被ってないか、うん、正解言ってあげようか、うん、君はね、うん、ロハコさんとかねトムソーヤ池上さんスタイルなんだあーわかるうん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 どわかるなんとなくわかるタイプ的には、うん、雑談じゃなくてキャラモノって言われてるジャンルなんだキャラモノキャラモノだからキャラクター極めたもん勝負だからうんあとリスナーにいじられてなんぼスタイルだからうんそこ覚えといてうん、わかった、うん、キャラモノキャラモノ
多分雑談スタイル極めようとしても無理だから、うん、うん、でキャラものはもうリスナーいかに優秀なリスナー集めるか勝負みたいなもんだから、うん、あのリスナーブロックしてる？いや私ブロック一個もしてない。してない、それで正解、うん、でキャラものに一番大事なのは何だと思う？キャラクターが立ってる。そう、じゃあキャラクターが立ってるってどういうことかわかる？わかんないよね。わかんない、うん、語尾に何かをつけたら大体キャラは完成するから、うん、あ、そしたらニャーだな。私ダメだな、ニャーはダメだな。ダメなんだ。可愛さをアピールしてるからわかる。可愛さをアピールしたらイラッとするからリスナーが、うんうん、もっと可愛くないやつ語尾につけようか。今日はそっから行こうか。おう、うん、はい、可愛くなくて語尾に何かを常につけないといけないから、うん、それ徹底していこう、うんうん、何がいいかな。そうだな、大体ね、キャラものはね、語尾に何かつけるから。どうしようかな。シャツこっちちょうだい。はい、うん、どうしよっかな。解放みんなで育てようね。みんなで解放育てようね。ちょっとみんなよろしくね。うちの一番弟子だから、うちの一番弟子だから、ちょっとみんなでこのモンスターを育てよう。モンスターこのモンスターをちょっとふわっち中堅配信者にのし上げよう。とりあえずじゃあキャラものの鉄則だから、うん、うん、席移動するときは必ずどっこいしょっていう癖つけよう。どっこいしょ、うん、分かった。はい、席立つ時ときと、はい、席座るときあの、あるでしょ配信やってても、うんうん、必ずどっこいしょって必ず小さい声で言おうか。どっこいしょ。いや、もっと自然にどっこいしょ。なあ、かわいさアピールをしたらダメだ。かわいさはいらない配信者に。どっこいしょ。そうね、うん、メモ取ろうか。和道流配信術その1。和道流配信術その1。はい、色気はいらない。いらない。じゃあ俺復唱するよ。はい、いくよ、はい、和道流配信術一つ一つって言わないと。一つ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 。色気はいらない。色気はいらない。よし、一つ一つ。余計はいらない。ちょっと気合が入ってないな。んもっとカメラに向かってやっぱりリスナーに伝えていかないといけないから、リスナーさんにあ、こいつ本気だなって、うん、本気だなっていうのを伝えていこう。一つ、はい、一つ。色気はいらない。よし、はい、うん、勝ち勝負になった。
賢くなった。閲覧3増えたね。3増えた。3増えた。あ、よかった。うん、3増えた、ね。わあ、嬉しい。うん、布はいいよ、全部こっち、バンバンちょうだい、うん、布は全部こっち。人をつ人をつ、いや、カメラ目線で俺が人をつって言ったら忘れてないかどうかチェックするから。はい、俺がいかなる時も俺が人をつって言ったら、あの画面に和道流配信術は本気でリスナーに伝えていこう。人をつ人をつ、いや、かい方がいいんだよ。ん、一つ一つ、色気はいらない。よし、あとじゃあこれも、うん、これもいらないね、ね、部屋だな、しかし。あ、また噛んでてきた。うん、グッズはできたの？ステッカーできた。ステッカーができたの？うん、これダッサー。何これ、ちょっと何それ、これいくらで売ってんの？これ700円。お前結構強気に出たな。これね、お前これ700円で売ってんの？うん、でも十何枚か売れたよ。アメリカ人さんにデザインしてもらったの。アメ人デザインなんだ、うん、勝負に出たな。ちょっと出たかもしんない。腹立つわ。なんで腹立たないでよ。腹立つな。700円、はい、うん、ちょっとなんか出費が多かったから700円にした。ゴビに何しようかな。のんちゃん何がいいかな。最後みんなブーがいい。ブーにしようか。なんとかだブーって。そうだね、ブーいいかもね。あ、ブーいいんじゃないの。ブー、そうだブーとか、なんとかだブー。ちょっとまだしっくりきてないけど、ちょっと、ひとつひとつひとつ、いや、解放が言うんだよ。覚えてるかどうかチェックだ。色気はいらない。そう、色気がやっぱ残ってるから、色気を徹底的に排除していこうか。うん、和道流配信者はあの色気いらないから、うん、うん、ブス戦だから、ブス戦、うん、うん、可愛さをアピールしたら波紋だから。波紋、うん、波紋だから、波紋。おお、やっぱ海保はどうしても色気がほとばしってるから。え、色気ある、私、うん、リスナーがやっぱ意識してるから。嘘、リスナー、今いるリスナー全員解放のこと下心あるから。嘘、ないよ。そうするとやっぱりオフパコとか問題になってくるのね。え、そんなことないよ、私。いや、今半分ぐらいの男が半分ぐらいいるわけよ、うん、うちのリスナーの全員いやらしい目で見てるから。いや、見てない。そうするとやっぱオフパコ問題とかいろいろ後々良くないから、うん、うん、だから色気は消してこうね。わかる？
うん、色気だってもともとないもん。色気を消していこう。大体色気に走ると配信者としても伸びないから。うん、うん、分かった。はい、はい、あとあれだな、もう少し太った方がいいな。ちょっと痩せすぎ。これ以上は無理、うん、ちょっと痩せすぎてるから。これじゃこれ以上は無理だよ、うん、ちょっとやっぱりあのちょっと太、女の子はちょっと太めぐらいがいいから。いやちょっとじゃないじゃん、だってちょっと痩せすぎかな。ちょっとじゃないじゃん、これ私ほんと30キロ痩せたいんだから。ガリガリだから。ガリガリだから。のんちゃんも10キロ太ったもんね、うん、のんちゃんその体で10キロ太ったの？そうだよ。嘘。でしょ。なんか領収書的なものはここへ。ブッキーぐらいかない。え、ズキティぐらい。ズキティはちょっとな。ズキティ、あれズキティに勝てないでしょ、あのキャラパーで言ったら。ズキティ生で見たらマジでけえかんな。ズキティがトップじゃない、女子デブタレマックは。ジッポのガスはここでいいの？いや、このガスね、上のあそこの棚に置いといて。棚どっかその辺で、この辺でいいよ。横に置いといて。はい。あ、いや倒れちゃうから横に倒しといて。ちなみに俺は誰とキャラ被ってるかわかる？和藤さんは和藤さんだよね。TCP と被ってるね。あ、そうなんだ。そう。あ、じゃあこれ。これはまだ使う。TCP と丸かぶりだから。あとこれ普通のゴミ。うん、どうしよう、片付け。片付けるのはあんたの仕事でしょ。うん、何しに来たの。うん、じゃあこれはじゃあこのままで平気。知らないよ、それはあなたが決めるんだよ。なんかいじっちゃダメなものとかあったり。いじっちゃダメなものなんてないでしょ。むしろ解放がいろいろこの部屋を改良していって、うん、電話がかかってくるぐらいにしたいと。あれ解放、あれどこやったって。2段目の棚ですとか言えないと。お、布見つけました。布、はいはい。革製品だから段ボール入ってた方がいい。いや、こっち後でやる、後でやる。うん、ブーつけるの。ブー、いや、ブーはいいや。得意ジャンルは、得意ジャンル、得意ジャンル
ジャンル相談に乗ること。ああもうダメ。大体ね、あのね、相談乗るの、相談乗り系配信者の特徴ね、うん、本人が相談、要相談の場合が多いから。わかる、うん、大体相談配信やるやつって本人が要相談のやつだから、うんうん、ダメ。うーん、相談配信者はね結構奥が深いジャンルだから、うんうん、そう、相談配信やめよう、うんうん、相談配信やめよう、うんうん、そう、大体相談乗ってあげるっていうやつは大体本人が相談に乗った方がいいパターンだ。本人が要相談のパターンだから。憧れてる人誰だかリスナーさんに教えてあげて。将来誰になりたいのかリスナーさんにアピールしないと。今憧れてる配信者さん、配信者じゃない、リスナーさん。そう、なんでリスナーに憧れてるのそっか、憧れてる芸能人だよ。芸能人、え、芸能人は畑元博お前いい加減にしろよお前半年間会わない間こんなになっちまったのか何おい、え、憧れてる。お前自分で振っておいた振りも忘れたのか。お前俺にリリー・フランキーになりたいっつってたろ。ああ、あとお前、うん、コロコロ変わるな。あ、違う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 、うん、まあいいわ、うん、もういいよ、うん、リリー・フランキーが好き。じゃあ俺に話してどうすんだよ、リスナーに。リリー・フランキーになりたいあとね、あ、じゃあ配信の、うん、あのイロハで一番基本教えてあげようか。うん、和道流配信術一つ。一つ。一つ。笑うな。笑うな。これはね奥深いんだよ。まあ、意味わかんないでしょ。わかんない。笑顔の方が絶対いいと思うでしょ。うん、これ実はめちゃめちゃ奥深いの。解放が実は笑わない方がいい。これはね、後々分かってくると思うから、うん、うん、笑うな、これ鉄則。鉄則。そう。笑っちゃうな。笑わない方が絶対いいの。これ意味が分かんないでしょ、うん、これ多分ね、2年後、3年後分かるようになるから、うん、うん、どちらかっていうと、淡々と真顔で話した方がいい。淡々と真顔で。そう、これはね、後々聞いてくるから。うん、うん、これでだいぶ変わるよ。うん、あと和取り配信術一つ。一つ。ちょっと待って、はい、メモ。一つ。一つ。これも深いやつ。はい、これ本当に嘘だと思って試してみて。うん、うん、今1年目でしょ。1年目 OK。 コメントは読むな。あ、待って、正確にコメントは読み上げるな。コメントは読み上げるな。あ、うん、読み上げくん使うなって。違う違う、コメントは読むな、読み上げるなって書いといて。コメントは読み上げるな。これ3は星つけとこうか、これ結構重要だから。あ、本当に、うん、みんな今それでコメント読み上げて会話でしょ、でしょ、うん、コメントは読み上げたら実はダメ。配信上手い人ほどコメント読み上げないから。これ後々分かってくるから、うんうん、じゃあ和道流配信術一つ上から行こうか。一つ。和道流配信術一つ。色気はいらない。一つ。一つ。笑うな。一つ。一つ。コメントを読み上げるな。よし、大丈夫、いい感じ。これでだいたい閲覧10増えるから、うん、本当に、うん、私色気以外は笑っちゃってるし、うん、コメントも読み上げてるし、うん、そう、うん、いやだから解放に必要なエッセンスを今入れてるから大丈夫だよ、うんうん、あ、のんちゃんいただきます。
美味しい。結構大事だから。で、多分最初は意味わかんないことばっかりだと思うけど、うん、あのやってればわかるから、やってればわかるから、うん、あの本当にあの今年中に目標達成させるから、うん、あの信じてやってごらん、うんうん、信じて、うん、絶対大丈夫だから、うん。スーパーの袋っている？何いるって？なんかちっちゃい入れ物として。いらない。いらない？いっぱいある。ゴミになる、うん、顔芸のパターン何個持ってんの？顔芸？うん、顔芸とか。あ、オッケーオッケー。じゃあカメラにちょっと近づいて、もっともっと前に、その辺だね、その辺、センターに、画面のセンターに。はい、コメントに聞いた時の顔。え、コメントに聞いた、コメント、アンチコメントに聞いた時の顔。5、4、3、2、1。あ、いいじゃん。あ、あーい、あ、笑っちゃいけない。あ、和道流配信術一つ、二段目。笑ってはいけない。笑うな笑うな。うん、わかる。今の解放の笑いでダメになったから。あ、そうなんだ、うん、そう、オッケー。じゃあ顔芸、顔芸、花火が上がって超嬉しい時。5、4、3、2、1。あ、それは 1段目に抵触するね。和道流配信術第1項に触れてるから。あ、笑うな。違う、それ第2項だから。色気、色気があったね今ね。色気、うん、嘘。そうだね、まあ、顔芸はまあまあいいんじゃないかな、うん、コメントに聞いた時の顔。5、4、3、2、1。あ、それダメだね、さっきより悪くなってる。あれダメだ、うん、これ練習だね、家で。うん、うん、いいよもう。はい、ゴミ箱にとりあえず入れときなよ。あ、はい。私も一本吸ってもらっちゃう。黄色いさ、布取ってそこの雑巾。閲覧今200ぐらい？今ね、え、どこ見ればいいの？閲覧の場所がわからない。そうか、わかんねえか。多分今2、300あるはずだから大丈夫。
あ、本当に？うん、アクティブ2300あるから。どこに行く？あ、はい、ありがとう。どうすっかな。解放な。文章がね、怯えてるんだよね。怯えてる？解放が来たからずっとペコが暴れ回ってんだよね。ごめんね、ペコ。まあ釈迦さんの時大丈夫だったんだけどね。釈迦さんの時は興味示してくれたんだけど。解放、解放な。とりあえず席変わろうか。うん。携帯ピコピコなんの？通知？あ、しまっとこっかじゃん。通知？うん、通知。どんだけ配信者フォローしてんだよ。フォローしたら基本的にじゃあ電源切っとくわ。いいけど、まあ、とりあえず変わろう。うん。とりあえず解放を育てないと。出て、頭痛い、頭痛い。解放ちょっと痩せすぎ。いや。解放痩せすぎ。太りすぎだよ。です。皆さんおはようございます。2018年2月の11日、15時です。よろしくお願いします。おはよう。いや、弟子が来てるんだよ、今、弟子が。弟子が部屋を片しに来てるんだ。はい、ほちょっと痩せすぎだな。ちょっと良くないね。痩せすぎだね。痩せすぎだよ。色気を意識してるね。色気ないよ。色気を意識しすぎてるでしょ。はい、おはよう、みんな。
いや、ノーブラかどうかわかんないわ。ノーブラ。気をつけてノーブラザー。シルバーアクセ作ってるよ。お腹痛いな、今日体調悪いな。下痢かもしんない。昨日はキレッキレだったな。最近ね、キレッキレですごくいい感じだよ。最近キレッキレだよね。頭痛い。後でいいよ、最後でいい、クイックルは。さ、最後でいいよ。うん。今日は、ちょっとお腹痛いんだよね。体調悪くてさ。うん、体調が悪い。ソファーいいよ、いや、すごい汚いよ。トイレ行ってくるわ、ごめんね。お腹痛い。
スタイリン。カイホさん掃除苦手なのかな。いや得意だよ。ゴミ捨て頃、あ捨て頃お疲れ様です。カイホってこんなに太ってた。カイホさんこんなに超えたの。そうそうそう、なんか盗む気だな。盗まないよ。ただいま。ガラクタなんかないよ。コレクションばっかりだよ。ガラクタなんか一つもないよ俺の家に。やめて。ガラクタがあったことある？俺の家にないですよ。はい、ただいま。どうしようかな。解放
海宝を育てないといけないんだよな。海宝をどうしたらいいかな。お腹ゆるいね、ちょっとね、お腹痛い。育てないとね、海宝を立派な配信者に育てないと。どこに行っても恥ずかしくない一流の配信者に育てないとさ、ダメでしょ。弟子だよ、弟子。ちょっとあと心配なのは、ちょっと海宝痩せすぎっていう部分があるから、ちょっとリスナーさんちゃんと食べさせてね、海宝のこと。これ以上太りたくない。ちょっと痩せすぎだから。そう思わない？みんな。海宝ね、ちょっとキャラが弱くなってるね。半年ぶりぐらいに会った、いや弟子入りしたいって本人が言ってきたんだよ。やっぱ配信界一のトークスキルを持ってる和道のところで学びたいって。しょうがないよね、こればっかりは。うん、解放だよ。色気の塊だからね、解放は。海宝痩せすぎでしょ、ちょっとガリガリだわ。デブデブだわ。なんかキャラが死んでるよね、完全にね。キャラが死んでるよ。久々会ったらキャラクターが死んでた。牙を抜かれてたわ、牙を。食べるために、そうだな、スパムミートとか食べさせようか。スパムミート、スパムミート食べさせないとね。菓子パン太るよね。炭水化物は太るよな、確かに。炭水化物はえぐいよね。
いや、半端が一番良くないかんね。太るのかガリガリなのか。キャラは尖ってる方がいいから、どっちに解放がシフトするのかだよね。解放がどっちに行きたいのかだよ。キャサリンはね、でかすぎるからね、キャサリンと同じ畑で勝負しても勝てないと思うよ。キャサリンすごいよ、生で見ると。しかも飯食ってるところ見たことあるけど、とんでもなく食うかんね、プライベートでも。あれ本物だよ、タレントだもん、タレント。いや寝ないね、自分の枠開いてるから。リスナーさんが暇になっちゃうから。さっきまで寝てたんだけど、カッソカソになっちゃったもん。カッソカソになっちゃった。やっぱ自己責任だから、そこは。解放は掃除しに来たんだ。あ、キャサリンか。あ、キャサリンより解放の方がでかいよ。キャサリン見た目ほど太ってないよ。そう、ズキティと間違えてたわ。キャサリンはそんな太ってないよ、うん、いや喋ってるじゃん。声聞こえないの？声聞こえてるっしょ。喋ってるよ。こんにちは、うん、解放はキャサリンよりでかいね。いやー、なんか寝つき悪かったな今日。寝つきめちゃめちゃ悪かった。キャサリンは毒舌で若さもある。キャサリンっていくつなの？キャサリンって20代の子だよね。26ぐらい。 26？ 結構若いんだね。1時間やったアイテムゼロ？マジかよ。頼むぜ、みんな。解放いくつだっけ？ 43か。43。そうだね。生まれたての小鹿だね。年齢関係なくない？愛子さんとかが売れる時代だから。だからキャラが尖ってるかどうかでしょ。っていうか解放なんか別に一緒に飯食いに行ったりしても大食いじゃないのになんでこんな太ったの？解放別にね、飯そんなに食うタイプじゃない。酒飲むの？飲まない。酒飲まないよね、解放ね。あ、でもお菓子食べちゃう。お菓子か。かしぶとりだね、かしぶとり。運動しろよ、運動。完食だね、完全に。よしえさん路線は無理だよ。あれは唯一無二だから。よしえさんはあれはなんだかんだ配信キャリア長いようなもんじゃん、ぶっちゃけた話。よしえさんはすごいよ。のんちゃん後ろに寝てるよ。のんちゃんいるよ。
髪型は別に変えなくていいんだ。のんちゃんノーブラだよいつも。規則正しい生活なんかもう何年、中学校ぐらいからやってない、20年ぐらいやってないよ、20年ぐらいやってない、もうずーっとなんだか人間らしい生活なんか全然してねえよ、無縁無縁。無理でしょ、配信業やっててさ、規則正しい生活なんか無理だよ。別に好きでも嫌いでもないよ、もともとねめちゃめちゃ好きだったけど、タバコ1日1箱ぐらいじゃん。1日1箱ぐらい。せやせや寝てるのかな、わかんない、寝てないんじゃない、たぬき寝入りでしょ。前はまあまあまあ好きだったね、だいぶ世話になったしね。だからなんか性格がこじれちゃったよね。そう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 、ガチ囲いよ。だから囲ったらダメなんだよ、囲い属性の人で関係長く続いたリスナーなんか一人もいないもん。普通にファンが一番いいんだよ、普通にファンが。囲いはアンチ化するから。要はね、あの盲信的な人はダメ、盲信的な人は。要はこの人がやることは全て正しいんだみたいに考える依存性の高い人っているのよ。そういう人はダメ。要はちょっとでも気に入らないことがあったらすごい敵視するから。要はね、自分の都合がいいかどうかなんだよ。自分が都合がいい人っているじゃん。だから配信者なんだから間違ったこともいいことも普通にするわけだから、合うか合わないかでしょ。真っ当な人間は前科三犯にならないからね。うち妄想癖っていうかね、多分感情障害だと思うね、妄想癖っていう、いうか、ミュールは TCP だよ。あと俺つるむ人間が嫌いだから、やっぱ一匹狼じゃないとダメなんだよね。いやテルはだってあれだもん、女性からすごい人気だもん、いろんなところテルのところ行ってるよ、もし空いたところはクイックルワイパーで片付けたんだけど、あとはどうしよう、分かんない、終わり、これ その道具がいじれないから、前みたいに、どっかにやるっていうことができない。解放、俺の弟子。こんにちは。ソファーとかほらベリーってめくって掃除するとかでもいいんだけど、これちょっと待って、
いてる。今日調子悪いな。今日いいね風が。今日いいね風。うん、どうしよっかな。ここか。こいつか。
ボールはいる？ダンボールいらない。つまんねえ枠見に来んなよ。うるせえな。頭頂部はげてないでしょ。はげてないでしょ。部屋掃除できないんだよね、俺。部屋掃除できないんだよ。あった。バリカンあった。ありがとう。あった。これなくて困ってたんだよ。ここにあったか。サンキュー。のんちゃん、バリカンこれ充電しといて。いいよいいよいいよ。いいよ、それ自分でやるからもうほっといていいよ。座んなよ。あ、うん、うん、ありがとう。掃除機あるよ。コロコロ、のんちゃんコロコロある。体調悪い、うん、あ、そしたら早めの帰るね。いいよいいよ。悪態なんかついてないよ、ほら。悪態なんかついてないよ。どこが悪態ついたの？
弟子今一人で解放が一番弟子だから、解放の下に2番目の弟子がつくんだよ。解放の下に知らない、知らないよ。なんかキツネ枠で、いや分かんない、なんか弟子になりたい弟子になりたいってコメント欄で書いてるから、いやそんなの知らないよっつって、解放に言ってっつって、そんな姉弟子がいるから姉弟子の言うこと聞いてっつって、うん、何もメールとか来ないな、 DM 来ない、うんうん、ありがとうのんちゃん、全然わかんない。何お前アホだなって。じゃあミーティングしようか。ミーティング今後どうしていくのか。はい。これ片して。邪魔。今年の年末に1500人のフォロワーと、配信時間30分じゃダメだよ。もう配信やる気ないの、あんまり。微妙なの、気持ち的には。そんなことないの、トークが続かないから。トークが続かない、うん、うん、いやだからだって雑談配信者じゃないもん、解放タイプ的に。4時間とかやらないとダメかな。4時間やらないとダメっていうか、うん、あのなんだろう、配信時間最初のうち長くしないと、うん、リスナーさんが見に来ないよだって。あ、うん、いやできると思うよ、俺伸びると思うよ、やり方次第では。今の解放だともうなんだろう、ちょっと厳しいけどね、そのこのまま増やしていくっていうのはちょっと厳しい部分あるけど、別にうまくやれば全然できると思うよ。いや伸びると思うよ全然。だって自分がやってきたことだから分かるもん、伸ばし方ぐらい。和道がこのざまって、だって俺和道だよ。普通に知らない人いないぐらいの知名度あるでしょ。さて、どうすっかな。雑談でやっていきたいの？なんか自分で。うん。できるものがあればそれでやっていきたい。それでやっていきたい。あ、何がいいかな。料理配信は違うと思うけどな。何がいいかな。そうなんだよね、雑談は多分伸びしろないと思ってる俺。雑談をメインにするべきじゃないね、解放は。多分コメント読み上げてるんだと思うの、うん、何々さんの何読んでて感想を言うだけになってると思うから、うん、コメントは基本無視っていうのを言ったじゃん、うん、読み上げないっていうのは、うん、コメントは見なくちゃいけないの、うん、だけどそのコメントは流れてるんだけど、これリアクションをしてもらってるだけなのね。例えば漫才の最中に
お客さんからヤズが飛んだ時に返さないでしょ、うん、そう、それと一緒だと思ってて、あのコメントからヒントをもらって次のトークにつなげるのはいいと思う。まあ雑談でやってくるのは雑談のやり方を教えるよ。何がやりたいかだよね、解放が。どうやっていきたいの？自分に何が向いてるのかが分かんないから、うん、多分キャラものだと思うのキャラクターもの、うん、うん、キャラもの、まああのロハコさんとかトムソエ池上さんとかと俺は同じジャンルだと思ってるんだけど、うん、俺がキャラものじゃないからどうすればいいかね。どうしようかな。ロハコさんってキャラもの。うん。むしろキャラクターにステータス全振りタイプだね。うん、トムソーヤさん。トムソーヤさんもキャラクター、キャラクターだね。うん、キャラ推し。好きなことマイペースにやるだけだったら伸びないよ。好きなこと別にマイペースにやってていいんだと思うけど伸びないよ、うんうん、はっきり言って、うん、売れなくていいよっていうのはさ、それはリスナーさんの勝手な視線目線だって。俺は本人が自分の達成したいものを達成していった方がいいと思うけどね、うん、やっぱ夜やるより昼とかの方がいいんだ。時間が少なすぎ。30分でそのあれは暇があったらやってるぐらいじゃないとダメだと思うよ。常に回しっぱなしでぐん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 フォロワーさん増やしていくのが一番いいと思うけど、うん、今だからスナック開放22時半の女っていう名前で30分から、うん、あのリスナーさんからの要望があったら、うん、あとプラス30分で計1時間。うん、ガンガンコラボするのが一番いいと思うけどね。いろんな配信者から盗めるから。あ、コラボか。徹底してコラボにもう全振りするぐらい。近くで、うん、解放は当たるとやらない。とにかく何でもやれよ。ニヤニヤ出ないで。いや、コメント読み上げるなって教えたじゃん。コメントはもう口に出して読む必要ない、うん、リスナーに読め読めって言われるけど、うん、それ絶対は将来悪い癖になるから。そんなことやってる大手配信者一人もいないよ、うん、誰見てんの配信は今。配信うん、言われてトムソーヤさん見たりとか、あとは、うん、中西マンさんとか。中西マンは参考にならないならない。中西マン自体が配信下手だから。あ、そっか。便所太郎さんとか。便所さんめちゃめちゃうまい、うん、便所さん見た方がいいね、うんうん、中西マンダメだね。とにかくそのコメント読み上げても何にもならないから、うん、感想は言っていいと思うの。感想とか質問とかはその読み上げるっていう意味わかる？読み上げる。例えばその読み上げ機能ってあるじゃん、うん、あれつけてるの
のと一緒で、あれはつけちゃ絶対ダメなのね、うん、あれうるさいから、うん、で、配信者がコメント読み上げる必要性って全くなくて、うん、あのコメント欄に書いてあるわけだからみんな読めるわけよ、うんうん、で本人が書いてることに答えればいいだけだから、うん、で、あの面白くならないトークはしかとしちゃっていいよ、うんうん、だから基本的にリスナーさんといかにその距離感作るのか、なんかみんな勘違いしちゃうのがリスナーさんと距離を近くしよう近くしようっつうの、うん、逆で距離を遠くすれば遠くするほどいいのね。わかる言ってること。だからリスナーさんとの距離感の線引きを引かないといけなくて、でいろんなこと言ってくるけど基本的には何一つ参考にならないって覚えといて、それ書いとこうか。リスナーさんの言うことは何一つ参考にならないって覚えといてこれ、うんうん、もう5年やってるけど一つもないから。はい、こんにちは。いや、書かないと覚えないから。だから基本的にリスナーのアドバイスを聞いたらダメ、うん、リスナーのアドバイスは聞いたらダメ。あとは何だろうな。私はキャラもんだね。キャラをキャラ推しって書いとけばいいよ。あとはもう徹底的に人と会うこと、配信者徹底的に、もう本当に徹底的に人と会うことで、配信つけなくていい。嘘。うん、行くまでは配信つけていい。ただ相手のところに行ったら基本的につけない方がいい。なんだかわかる？その配信つけないのがわかんないけど、うん、なんだかわかんない、うんうん、あ、解放、違う、礼儀じゃないの。解放の母体になってる数字って5人ぐらいだと思うの、平均、うん、解放を見に来てくれてる人、うん、この人に、この5人に誰々さんの家に行きましたっつっても5人に自慢してるようなもんなのよ。わかる。もう元々解放に5人ついてるわけだから、うん、この人に宣伝をしたところで意味はないわけ、うん、それよりも、うんと、例えばトムソーヤさんの家に行ったり便所さんの家に行ったら、うん、便所さんのリスナーさんに自分を売り込むっていうことをするわけじゃん。わかる、うんうん、だからその先輩の力借りた方がいいから、うん、自分がつけちゃうと閲覧分散するし、向こうでコメント読んでこっちでコメント読んでってやると意味がないから、うん、基本的にはそのあのお邪魔したところとかコラボしてるところの配信で、あの出しゃばったらダメだけど、うん、自分っていうのを知ってもらった方がいいよ。うん、うん、じゃあ配信つけてもらっていいですか？あ、いやそういう失礼なこと言わない。つけなかったらつけなかったで、あの今日配信どうしますかつってつけていいよって言われたらつければいいけど、うん、でもその例えばなんだけど、今日配信つけて閲覧伸びなかったでしょ、和道ってタイトル言っても。なんでかわかる？画面の暗いとかもあるし、うん、まずその告知が、告知っていう概念が多分ないと思うんだよ、解放に。大手配信者さんって必ず企画やるときって前もって告知の枠開いたりとか、うん、ツイッターで今度こんな企画やりますって前もって言っておくの、分かる、うん、だからいかにそこに注目してもらうかだから、突発的にやっても閲覧って伸びないの。あ、そう、
だからあの意味ないね、うんうん、だからその告知にステータス全振りしないとダメだね、うんうん、ツイッターで書けばよかった。ツイッターで書いても意味があんまりなくて、うん、もう本当に1週間前からずっとそのタイトルでやるとかしないと意味がないかもしれない、うん、あとなんだろうな、ほら一時期伸びてたじゃん閲覧が、うん、あの時って多分そのいろんな人のところに行ってた時だと思うの。今中西マンとただズブズブになってるだけでしょ。うん、ズブズブっていうかそんなまだ2、3、1、2回しか、1回か、うん、いろんなところ行った方がいいと思うよ、ふわっちの配信者、うん、ふわっちの配信者にいろいろ会いに行って、うん、とにかく自分を知ってもらうっていうこと、うんうん、え、石川のりゆきさん、無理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 、のりゆきさんは相手にしない、あ、そう、うん、だからその掃除させてもらえませんかって言って、うん、アポ取ってお邪魔するっていうのが一番いいと思う、うん、だからもうひたすら1年目だから、うん、もうデッチ暴行した方がいいよ、いろんな配信者さんの、うん、手と足となった方がいいと思う今は、うん、だからなんかあったら解放が呼ばれるっていう状況を作った方がいいと思うよ、うんうん、ほらコメントに書いたじゃん、ひどんなさんが片付けしてほしいって言ってたよって。あ、うん、だからもう片付けを頼むときは解放ってみんなが決めて、うん、最初はだからね、あの電車代もかかるしあれだけど、うん、いろんなところに回っていったらそのうち多分その受話器開いたときにお疲れっつって多分交通費代ぐらい稼げると思うんだよ、ゆくゆくは、うん、俺の計算だと、うん、だから絶対回るから、うん、リスナーさんが助けてくれるから頑張ってたら、うんうん、そう、愛子さんのところに行く予定があったんだけど、いや愛子はダメ、 ダメ、あれは絡んでも何の意味もないから、うん、別に行ってもいいけど、うん、後で悪口言われるだけだから、あでもなんか近所のリスナーさんになんか手伝ってもらって片したみたいな、うんうんうん、ほら一時片付けで金取ろうとしてたけど絶対ダメだよって、あ そうじゃなくてその、あ、感覚を覚えてもらいたいんだけど、うん、第一に名前を売るっていうことがもう配信者絶対的な命なの、うん、それは売名かもしんないけど、うん、それ赤で書いときな、名前を売るっていう、ま、要は顔を知ってもらう、名前を知ってもらうっていうのがもう全てだと思ってほしいな、名前を売る、顔を売る、うん、でそれには2つパターンがあるの、うん、それは何かっていうと自分で自枠で力をつけて一気に跳ねるパターンと人の力を借りる2パターンがあるの、わかる？書いておきな、自力、自枠で要は自力ね、自力でのし上がっていくパターンと人の力を借りるパターンがあるので、力がある荒野とかトムソーヤ池上さんですら2番目を選択してるんだよ、だから2番目がセオリーなの、だから自力でのし上がっていくっていうのがよっぽど珍しいパターンだから、うん、よっぽどキャラが尖ってたりとか本当に才能がある人、自力で上がってたのは金梅さんとかなんだけど、もう本当に100年に1人ぐらいのレベルだから、いや基本的には
その先輩配信者から学ばせて、その放送スタイルを学びながらやる、うん、で放送スタイルを学ぶってことはさ、コンタクトを取らないといけないんだけど、うん、ふわっちはねちょっと緩くなってきたんだけどさ、うん、あの普通配信会って大手の人となかなか会えないのよ、うん、本当は。例えばリアトツ企画とかオフ会でやっと会えるっていうのが普通なのね、うん、だから自分からなんかネタを持っていかないといけないの。それがその掃除っていうコンテンツだから、うん、例えば配信者の特徴でみんな部屋汚いでしょ、うん、だからその片付けに行くっていうと多分喜ばれるんだよ、うん、でじゃあ何のために片付けに行くのかっていうと、うん、その名前を売らせてもらう、顔を売らせてもらうことだから、うん、そこでチャンスを作っていくといいと思うよ。で結果名前が売れていったり顔が売れていったりしたらフォロワーさんも増えるし応援してくれる人も増えるわけだから、収入的には絶対困らなくなるから、うん、だから交通費代で売名させてもらうって考えな、時間と、うん、そう配信で飯食ってるのほんの一部だから、うんうん、でゆくゆく配信続けてくんなら絶対財産になるからさ、うん、うん、東京近郊に住んでるのってトムソーヤさん、家から近所だよ、ここから歩いてすぐだよ。あ、本当に、うん、そうだから掃除をしてもらうから掃除の対価くださいじゃなくて、売名させてもらうから普通金払うとかなんだよ、うん、こっち普通ギャラ払うとか普通だから、だからそれが金がないから、うん、その逆に掃除で売名させてくださいって言ってるようなもんだから、うん、でも売名させてくださいとか言っちゃダメだよ、うんうん、そう書いてるでしょみんな、売名するのは金払ってでもって、うん、そうでそのうんやっていくのがいいと思うから、うん、基本的に何だろう、まあひどんなさんとかトムソーヤさんとかいろんな人いるじゃん、うん、もうとにかくそのなんだろう、リスナーさんに教えてもらって、その部屋掃除するんだったらちょっと誰か教えてみたいな、部屋掃除困ってる人いたらリスナーさん教えてって、リスナーさんに協力、リスナーさんは協力してくれるから絶対、自分のあの人たちは解放を伸ばしたくて応援してるわけだから、だからその人たちは絶対裏切ったらダメだよ、うん、あとはもうなんか野獣馬みたいなやつらほっといていい、うん、何にもなんないから、毒にも薬にもならないから、うん、なんか冷やかしだからほっといていいよ、うん、あリスナーさんにはね恵まれてる、恵まれてるって人数いないじゃんいないけど、うん、あのアンチとかはいない、アンチはいた方がいいんだよ逆、いい、うん、書いときた、アンチがいないっていうのは知名度がないから、あそう、うん、アンチイコール知名度だと思いな、アンチがいないっていうのを自慢したらダメなの、だって1年目だもん、何にも右も左も分かんないもん、うん、逆に言ったらこんなレベルをメモ取らない時点でもう配信者として伸びないでしょ、 あとなんだろうな、あとなんだろう、富士山坊やめた方がいいかな、いやそういうのはもうそんなのはどうでもいい、帽子かぶって閲覧増えるんだったらみんな帽子かぶるでしょ、うんうん、でしょ、別にやめたきゃやめりゃいいし、そんなのは悩むところじゃない、いやだから解放次第だと思うよ、その配信やりたいのかやりたくないのかっていうのは、うん、やる気がなかったら伸びないし、やる気があったら伸びるから、ゆくゆく3年後とか大きい長い目で見たらね、うん、ただいつ伸びるか分かんないから、きっかけは増やした方がいいからさ、うん、であとこれ覚えといた方がいいんだけど、大型企画ってあるでしょ、リアトツ OK って言われてる、フットサルとかさ、あれその参加しなくなったじゃん途中から、うん、なんで行かなくなったあれ、
来いよって言ったじゃん。要は深夜町、テルチャンピン、便所さんとかさ、大手がいっぱい集まるところっていうのは閲覧1000人とか行くわけじゃん。そこでチラッとでも一言でも解放ちょっと来いよって言われたら1000人に名前覚えてももらえるチャンスがあるわけよ。そう、それをしかもタダで行けるわけじゃん。だからそういうなんつうの、例えば捨て頃とか、そういう大型企画は積極的に参加しないとダメだよ。あとなんか困ってることとか分かんないことあったら全部言うけど、知りたいこととかどうしたらいいかとか、配信の適度な時間とあと適度な時間は起きてる時間ずっと回すのが正解だよ。空いてる時間全部配信に使うぐらいが正解でしょ。だってみんなそれやってるじゃん、うん、知ってる人は多分空いた時間があったらっていうか、むしろ時間を作って配信やってるぐらいだよ。みんな仕事してない時はずっと回してるぐらいでしょ、うん、寝る時間以外、うん、それが普通、それが当たり前ぐらいのレベルだと思った方がいい、うん、なんか前ほら昼の方がいいとか夜の方がいいとか、だって昼間忙しいんでしょ、うん、ちょっとそうなんだ。今ねふわっち自体がもう人増えちゃってチャンスがなくなってきてるから、うん、どんどんやった方がいいよ。空いてる時間はとにかく、うんまあ、ゴールデンタイムって言われてる時間は、うん、何時からだっけな、夜の8時から夜中の2時、これが俗に言われてるゴールデンタイムっていう時間帯の、要はインターネットに接続する回線が一番重たくなる時間帯なのね。要は仕事終わってみんな暇な時間帯っていうかさ、うん、テレビ見たりとかインターネット見る時間帯の、うん、つまりここはやるなってこと。なんでかわかる？もろかぶりだ。これテレビで言うとこのさ、うん、テレビもゴールデンタイムでしょ、うん、でテレビはもっと早い時間帯なんだけど、これって面白い番組がいっぱいあるから、うん、解放が今勝負したところ絶対勝てないの。だから俺はこの時間帯やるべきじゃないと思う。この時間帯いくらやっても難しいと思うよ。よっぽど実力があったり自信がある人じゃない勝負仕掛けない時間帯、うん、だからこの時間帯は避けるべき今は。まあやってもいいんだよ、うん、やってもいいんだけど、うん、あライバルが多いって覚えときな、うん、22時半じゃなくて10時半の女にして、午前中の10時半と夜、いやいや空いてる時間はずっとやるべき。あ、要は知ってもらうのをどんどん増やさないといけないから、うん、空いてる時間ずっとか、うん、それはもう閲覧0人でも1人でも当たり前じゃん。
そのグローブやっぱかっこいいね。いいよね。すごいかっこいい。うん、ちょっと触らせて。つけるか。あ、いいの。グローブって初めてつける。あ、おお。ちょっといい。そういう感じ。これが16オンスってやつ。おお。16オンスって重さ？綿の詰まり、要はグローブの大きさだね。一番でかいやつ。あ、そうなんだ。だからプロボクサーの試合とかもっと小さいでしょ、グローブが。アンパンマンみたいじゃん。そう。だこれは練習用とかだね、本来は。へー。うん。あー、かっこいい、ワゾーって入ってる。ね、こっちが漢字で入れてもらってさ。ねえ。ソソさんだよね。そうそう。うん、優しい。うん、粋だよ ね、 ね、かっこいいよね、うん、そう、うん、あと何をあれすればいいかな、うん、なんかこれやってほしいとかありますか？いや、ダメダメ、リスナーに聞いたらダメ。あ、ダメ。例えばさ、漫才師とかがさ、うん、お客さんにどんなネタやったらウケますかって聞く。あ、聞かない。それと同じことだから、うんうん、ごめんごめん、うん、リスナーさんに質問してもダメよ、うんうん、だってリスナーさんが面白いこと言えるんだったらリスナーさんが配信者やった方がいいんだもん、うんうん、むしろ逆よ、その何を見せるのかの腕の見せ所はネタは人に作らせたらダメよ、うん、うん、配信内容とネタには誰にも口出せないぐらいプライド持ってやんないと、うん、そう、逆に何を話したいかじゃないの、解放が、うんうん、ほらリスナーにやらされてる感があるとつまらないって書いてあるでしょ、そういうこと、そういうこと。コメントは絶対見ること。ただ、うん、ね、読み上げる。ただ文字を読み上げるってあえてやることもあんの。うん、それは何をするかっていうと、ずーっと例えばだよ、うん。仮想配信者のよくあるやつやるね。うん、あ、122号さん、薄っぺらい配信理論やな。あ、そうですね。95号さん、和道よりリスナーの方が正論、そうかな。104号さん、自分で模索してやるしかないね。うん、そうなのかな。123号さん、リスナーに質問はだけだけどコメント見なくちゃダメだよ。これ読み上げ機能をさ、うん、クリックするのをさ、自分でやってるだけじゃん。うん、これって見てコンテンツにならないでしょ。うん、リスナーさん求めてないんだよ、それって。でも、こうバーって流れてる中で、うん、あえてやるときっていうのがあるの。たまに、うん、10分とか20分おきに、うん、23号さん、いつものお前じゃん。どこがだよ、それ。いつやったんだよ、23号。言ってみろよ。なあ、23号。いつも読み上げてるっていつやったんだよ、23号よ。じゃあよ。いつだよ。証拠出せよ、証拠。なあ。23号よ。俺がいつやったんだよ。俺が今解放に教えてんだよ。っていうのを使うっていうそのスキルがあるのね。うん、ああ、びっくりした、うんうん。これはあえてやってるの。あえて、うんうん。あえてやるっていう。うんうん、そう。そうするとコメントが走るのね、単純に、うん、
だからコメント流したい時のまあ煽りっていうスキルなんだけど、うんうん、まあまあそれは後々覚えていく、うん、今とこ煽ってくるような人がいないかもしれない。煽り、あ、覚えておいた方がいいのが、うん、反対意見ほどコメントが走るって覚えときな。コメントするときは反対意見のとき、うん、だから同意は沈黙っていうのとイコールね、うん、何が知りたい。笑うなら守れるか守れないかちょっと分かんないんだな。笑うのはリスナーさんだから、うん、分かる。絶対笑わない方がいい。笑うよりね、怒った方がいいよ。怒った方がいい。怒った方がいい。怒る。いや常に怒ってればいいよ何かに何かに、うん、世の中に不満。いやタイトルにじゃあさ「肉まんふざけんじゃねえよ」っていうタイトルだったら見たくないちょっと何ってならない。ああうん、サイゼリヤ許せねえわとか、うん、ちょっと面白いでしょ、うん、そう、うん、あパフェありがとう。こんにちは。こんにちは。だから肉まん美味しいっていうタイトルと、うん、肉まん許せねえよっていうタイトルどっち見る？許せねえでしょ、うん、そういうことなんだよ、うんうん、何なんだろうって思う、うん、だから肉まん美味しくて幸せって笑ってる配信と肉まんふざけんなって怒鳴り散らしてる配信どっちが面白いかって話なのよそんなもんなのね。うん、あ配信がついてるときはもう演じ切ると思った方がいいよ。うん。うワドさんって最高何時間配信？あ、24時間とかやったの？36時間。36時間。寝ずに。うわ。とか。36時間。ふわー。
解放に合ってることじゃなくて今基本の気を教えてる感じかな。キャラクターは正直言うとね、あの何タイプかあるのよ、うん、で雑談タイプ、キャラクタータイプ、うん、自分で引っ張ってくタイプとか人についてくタイプとかいろいろあるのね、うん、うん、例えば金梅さんってめちゃめちゃ面白いし人ファンが多いけど雑談力はゼロなのステータス、実を言うと。あ、そうなんだ。だけどリスナーさんがやってほしいことを見抜く力とあとその行動力とか、うん、そういうのをステータスがめちゃめちゃ振り切ってる人、うん、だからもう何やっても面白い状態なのね、うん、なんかいつも旅館にいるっていうか旅館っていうか、まあまあそれはまた別のロジックなんだけど、うん、あのっていうように、そう、うなちゃんマンだったら実はそう外配信とか一切ないじゃん、うん、でもトーク力にステータス振り切ってるのよ、うん、で解放がそのトーク上手いキャラクターだとは思わないのね俺は。わかんないよ、本人がトークでやっていくんだったら いいと思うんだけど、そ、うん、いや、あの最終的にね好きなところ伸ばす方がいいのよ、うん、だからそっちの方がいいと思うんだけど、で結果解放がどこで開花するのかっていうのは俺はわからないっていうのが正解だと思うの、うん、解放がどこで伸びるのかっていうのはわからないっていう方が正しいのよ。だけど、うん、基本は絶対あるの、その配信者として絶対の基本っていうのはあるから、そこしか教えてない、うん、今教えたのは。だから解放が見つけていくんだよ本来は。あ、そうだね、人から教わるんじゃなくて、うん、あとそう盗んでいくっていうかさ、うん、ドレさんがその伸びたのはその売れてる法則性みたいなものを実践するのが得意だからなの。あ、そうなんだ。ドレさんって吸収力めちゃめちゃ早いのね、うん、いろんな人に、いまだにリアとつるでしょ、あんだけ閲覧が伸びても。だから本来は解放の方が動いてるぐらいじゃないとダメなんだよ、うん、バカありがとう。のんちゃんいるよ、それくらいじゃない今、うん、まあ全然聞きたいことあったら何でも話すけど、うん、そっか、アンチは知名度なのか、アンチの人苦手なんだけど。だってジョン・レノンってすごい囲われてると思わない？うん、世界最高に囲われてると思うでしょ、うん、アンチに殺された人だよ。そうだよ、マイケル・ジャクソンとか矢沢永吉とかさ、有名な人、イチローとかいっぱいいるけど、アンチいない人見たことないよ俺。だから知名度が高くなると絶対アンチはいるじゃん、どの枠にも、うん、でアンチがいないっていうことは知名度がないっていうこととイコールだから、うんうん、もちろん割合の問題が出てくるんだけど、うん、アンチがゼロっていうことは知名度ゼロだと思っていいよ、うん、あとはいかに人のせいにできるか。人のせい？そう、自分が悪いのは人のせいって書いといて、うん、自分が悪いのは人のせい、うんうん、
これすごい重要な理論だから。自分が悪いのが人のせい。そうだから、もう誰々が悪いとか、うん、リスナーがクソだとか言ってればいい。枠ついてる話題がなかったら、うん、そう、大体そういうもんだから、うん、どんどん質問して、何でもいいよ。俺のエッセンス全部あげるから。何でもな、どんな質問でもいいから配信に関することどんどん聞いて。何でもいいよ。思ったこと普段配信にやってて。普段配信やってて。うん。いつもやっぱ200-300人いるでしょ。うん。なんかそれを裁くのが。あ、裁く必要ない。全部無視でいい。無視。無視無視。さんと会うっていうのは、ひどんなさんと、うん、ひどんなさんを枠見に行くから、うん、なんか前に掃除行かせてよ、あ、いや来てよっていうのを言ってたもんね。アポ取りした？いや、まだしてない、うん、じゃあ、DM 送るべきだよ。その日に送るべきね、気が変わるからさ。あー、そっか、うん、いつ行けばいいですかって。トムソーヤさんの枠でも、うんうん、今度掃除、あのちょうどなんか解放に掃除してもらえようみたいなことが書いてあるときに、うん、私がこんにちにゃって言って、うん、行ったら、うん、あ、来たみたいな感じ で、うん、で今度掃除させてくださいっていうのは書いたんだけど、うん、そしたらじゃあ DM か、 DM 送るべき、うんうん、いつがいいですかって、いつ空いてま、ご予定よろしいですかとか、いつ、うん、あのお忙しいと思いますが、いつご予定空いてますかとか、うん、もしよかったらあの勉強させてくださいって、うんうん、ぜひお掃除させてくださいみたいな感じで、うんうん、あ、 あとね、コメントは読み上げる必要ないんだけど、うん、質問には答える。あ、うんうん、質問には答えるっていう、うん、質問だけは、あの例えばその今来てるコメントで、うん、解放は配信で食べていきたいの、生活していきたいのっていう、これを読み上げないとか死活するっていうのは、うん、この145さんが興味持ってくれてる人じゃん、うんうん、だから潜在的に140号さんはその気に入ってくれる可能性がある人なの、うん、こういう人は絶対死活したらダメ、うん、ハテナマークがついたら必ず返すっていうのは覚えといて、質問には返す、うんうん、だから今見てないように読み上げてはないけど絶対見てるのよ、うん、そうだから見るっていうことは大事なんだけど、質問が来て無視はダメ、うん、それ以外はもう感想書いて言いたい放題言ってるだけではほっといていい、うんうん、配信でね生きていきたいけどね、今のところそれは全然無理だからね。無理じゃないよ、うん、無理だって決めてるだけだから、あ、無理なことはないから、うんうん、大丈夫だよ、良くなるためにやってるからさ、うん、絶対良くなるから大丈夫だよ。140号さんこれから頑張ってきます。うん、他は何か知りたいこと、質問には全部必ず答える、質問には必ず答える、うん、でそこに正解はないのよ別に、無視はダメね、うん、質問してくれた人に。
あ、ネイルもできてヘルパーもできて仕事もできるのにわざわざ配信者になりたいの？ネイル、あ、ヘルパーは資格持ってない。ネイルはね3級持ってるけどね、今ね仕事ドクターストップかかってるから、仕事としてはねちょっと難しいんだよね。カイホちゃん頑張って。カイホちゃんの枠見たことなかったんだよね。あ、今度よかったら見てください。読み上げなくていい。あ、そうだ、うん、例えばなんだけど、うん、その読み上げる必要なくて、例えばこのコメント欄の中でどうやってさばいていくかって言ったらさ、うん、あの選択なのよ。最初はコメントがないからあれなんだけど、まあまあやり方難しいんだけど、美容学校行ったの？いやねっていうわけじゃなくて、いや昔の話になるんだけどさ、美容学校さ私行ってないんだって。でなんでかっていうとねって言って、一つの質問に返すのに大体3分から5分かけた方がいい、無理やり。そうすると次の話題が来るから、うん、初見さんいらっしゃい。あとね、初見さんは初見さんいらっしゃいだけでいいよ、うん、必ず返すことね。初見ですっていうのは、うん、あの初見さんすごく大事だから、初見さんがいかにフォローしてもらえるかっていう感じだから、初見さんには丁寧にね。まず読み上げはいらなくて、中身解放のトークが聞きたいから、でその質問がなくても喋れるっていうのを作らないといけないの実は、雑談をやっていくには。そのコラボをどんどんやってもらいたいんだけど、部屋ひたすら掃除してるのが理想なんだけど、アポが埋まってない日はやっぱ家で雑談をしなければいけないじゃん。で雑談のスキルを上げていかないと結局先がないから、どっちにしろ覚えないといけない。初見さんいらっしゃい、だからね、雑談スキルも上げてこうね、うんうん、フォロー大歓迎ですよ。なんか今はフォロー初見さんはすぐに、あの私の場合フォロワーその場でフォロー、あ、フォロワーしてんの、で相互にやろうぜって言って、そう、あ、いいと思うよ、いいと思う。ダマーシーって言って、はい、うん、あ、なんか歌うの、え、何？相互だぜパワフダマシーって歌うの。相互だぜパワフダマシーってガッツだぜの歌。シーンってしないで、シーンってしないで。それはよくわかんないけど。わかんない。うん。もういいんじゃん、相互フォローさせてもらうねって、うん、うん、いいと思うよ、うん、そうそうそう。だからさっき教えた笑うなっていうのはこういうことなのよ。笑わせるのは向こう側だから、うん、俺が笑っちゃったら多分向こう側は笑えないの。そうそう、だからそのなんだろう、そういうのも覚えていかないとね、うん、初見さんいらっしゃい、楽しんでって。ちょっと難しいテクニカルなんだけど、うん、基本的に笑わないっていうのはいいと思うよ、うんうん、初見さんいらっしゃい、うん、なんだろうな、あと必要なの、
フォローありがとう。のんちゃん多分起きてるよ。寝てるわ。同期の仲間っているの？私？そう、先輩はいっぱいいると思うんだけど、うん、同期の仲間っているの？いやー、同期はいないな。そっか、仲間もね、うん、必要だから、うん、自分の企画とかゆくゆくやっていくと思うんだけど、うん、その時にその手伝ってくれたり出演してくれる仲間っていうのは大事にした方がいいかもしれない。うん、うん、解放ふわっちアカウントあるよ。ひらがなで解放。よろしくお願いします。大丈夫？うん、うん、オッケー。まあまた分かんないことあったら、うん、いつでもトツかけてきて。うん、分かった、ありがとう。うん、さあ掃除途中だから。あ、途中なの。え、っていうかこれせっかくどかしてくれたからこの中。この中やる。この中いいよ。いいの？結構羽とかが。いやいや、あのだからほん、あのなんだろう、本当に掃除するのが目的じゃないから、別にきっかけがあれば何でもいいな、うん、今日のテーマはそこじゃないから。うん、もちろん他の人の家に行った時は掃除一生懸命頑張った方がいいと思うけど、うん、うん、部屋が汚かろうが何だろうが構わない。うん、なんかほとんどできてないけど、この辺は全部クイックルワイパーかけたから、うん、結構綺麗になったんだけど。いいの、綺麗でも汚くても。うん、配信論っていうよりもね、俺の中の課題なの今一個。まあ解放半年間ほったらかしてて、でどうなるのかっていう風に見てたけど、でどうにもなってないから、今年ちょっとそのある程度その解放を育てたいなっていうのが俺の一個の課題で、配信者としてね。そうだから俺のテーマなの。あともう月1では必ず俺に会っとかないとダメよ。月1で必ず俺に会うぐらいの無理やり、無理やり、無理やり、うん、月1お掃除だ、うん、月1に掃除来るでも何でもいいけど、うん、なんだろう、うん、極端な話なんだけど、うん、まあ変な言い方で俺の弟子を名乗ってるわけじゃん、うん、俺の裏話聞かせてって言われた時にバンバンネタが出てくるぐらいじゃないとダメだと思うよ。プライベートこういう人だよとか、うん、多分それが多分アンチは欲しいっていうかさ、うん、俺のアンチはその情報が欲しいわけだから、うん、解放に聞いたらどんどんネタ投下してくれるっていう状態作った方がいいと思うから、うん、そうだからそういう風になった方がいいと思う。俺のテーマだね。要はね、なんだろう、面白いから伸びると思ってないのよ俺は。配信者が面白いから伸びるとか後付けなんだよね。伸びたから面白くなってるっていう部分で絶対あると思うから、そう、俺のことを観察してアンチが喜んだり俺のリスナーさんが喜ぶことを解放が話せるようになるとどういうことかっていうと、うん、俺のリスナーさんを取れるの。わかる、うん、で本来は俺のリスナーさん全員が解放のフォローしてるぐらいがありがたいの俺からすると。意味わかんないでしょ、普通嫌がられると思うじゃん、うん、
違くて、俺のリスナーさんは全員解放のことをフォローしてるぐらいが俺は本当はありがたい。なんでかっていうと、まあ、あのリスナーもうだから俺よりも閲覧伸びてほしいの、正直言うと、そうじゃないと困るのよ。そう、格闘技の姿勢対決が見たい。でだからそれ読み上げだから、はい、あ、ごめん。そうそうそう、読み上げはいらない、うんうん、それもう徹底して守った方がいいよ、うん、読み上げてる配信者いないから、いたとしたら 100% 過疎だから、うん、過疎の特徴だから読み上げるっていうのは。逆に言ったらね、あの閲覧ゼロでも30分間一生懸命喋ってるやつが仮にいたとするじゃん、うん、誰にも見られてないのに、うん、絶対伸びる、うんうん、そう、雑談力、雑談力っていうかね、あの部屋での配信っていうのは自分語りがいかにできるか勝負なんだよ、簡単に言うと。内容が合ってるとか間違ってるとか、勉強になるとかならないとかじゃなくて、自分語りをいかにしてるやつ勝負だから。ドレさんとか、ドレさんはもうその天才タイプだけど、あの人はそれが病的にうまいんだけど、うまいっていうよりもあれは障害の特性だから、うん、あの実はコラボめちゃくちゃ下手なの、会話ができない人だから、だから突者を潰しちゃう人なのね。だけど一人のピンの雑談をしたらめちゃめちゃ才能ある。だからまあまああそこまでいったらね武器なんだけど、ドレさんは一人語りの天才だけど、最近コラボをやろうとしてるけど全部潰しちゃうの、突しちゃう。で今日家に帰った時の一言目に、和道の勉強は、和道の講釈は何の一つも参考にならなかったって言えるようになったら配信者だよ何の勉強にもならなかった、つまんねえって枠を30分できたら自然とね、俺が今言ったからやるじゃなくて、別にやんなくていいんだけど、この時に帰った瞬間に和道がいかに勉強にならないかっていう話を30分間できたら、自主的に。そしたら天才だろうね、向いてる。なんでかっていうと、ずっとコメント欄で勉強にならねえよっていうことをずっと言ってるの分かる、リスナーさんたちが。お前が勉強して、俺に対してその和道講釈垂れるなとか、勉強しろとか、全然参考にならないって言ってるわけじゃん。このリスナーを捕まえることができる。掃除終わったって、掃除ね、掃除ね、まだ途中。いいよ、俺のコメントさばかなくていいよ。あ、うん、結果かも。違う違う、なんか不動産や。
まあいいや、俺呪縛やってるよ、じゃあ、うん、なんか適当にやってて、うん、あとどうしよう、でもここと、終わった終わったっていうか、そうだね、ノコギリとか移動できないもんね。うん、あともうちょっと綺麗に拭いて、うん、今日はあれかな、終わり、うん、うん、じゃあお願いします。のんちゃん後ろに寝てるよ。俺自爆やってるわ。うん、うん、どうもありがとうございました。はいはい。2時間やってアイテム少ないのは俺の問題なのかよ。アイテム投げなきゃ、もうアイテム投げてないのは俺じゃないよ、君たちでしょ。君たちが投げてないからでしょ。俺の問題なの、アイテムがないのは。違くない？正面のアングルがいい。はいはい。ありがとう、メガホンありがとう。投げる気にならないんだから投げてないんでしょ。投げる気がないから投げてないんでしょ。投げる気のある人だけ投げればいいじゃん。アイテム投げたい人が投げればいいんだよ。いや俺の問題じゃないでしょ。だって俺アイテム自爆で自分に投げらんないんだから、投げなきゃいいじゃん。あ、全然貧乏な人はメガホンでいいよ。全然メガホンもね、応援になるから。ありがとう、風船ありがとう。投げないのは俺の問題じゃないよ。投げるか投げないかを決めるのはリスナーさんだから。メガホンありがとう。分かってねえな。はい、みんなお疲れ。ワード2ごめんね。いい機会だから、ちょっと解放を育ててたところだわ。解放。メガホンありがとう。はい、ワード2。そうそう。おー、メガホンありがとう。のんちゃん疲れてるね。面白いからアイテムが飛ぶわけじゃないからね。ハートありがとう。面白いからアイテム飛ぶわけじゃないよ。そうじゃなくて、応援したいからアイテム投げるんだよ。応援したいからアイテム投げるの。いや、解放掃除やってるね。ありがとう、風船100個ありがとう。投げるわけないっていうのはあなたが決めてることだから。投げたくない人は投げないってだけでしょ。投げたい人は投げるってだけだから。応援しようと思うような配信してた？知らない知らない、そんな。誰が大手になるかなんか分かんないよ、うん、ぶっちゃけな話、大手になるかどうかっていうのはリスナーさんが大手にするかどうかだから。ちょっと待って、飲み物取ってくるわ。安いから他にの粉買いますって。
いや、掃除したいから掃除してるんだ。インフル気をつけるよ。てか多分インフルエンザにならないと思うよ。部屋の中に引きこもってるだけだから。外出る人でしょ、インフルエンザ。人混みの中に行く人でしょ。俺部屋の中から出ないもん、まず。電車の中とかね、東京だとね、大変だよね。風邪は最近引いて、今年は引いてないかな。去年も引いてなかったかな。気をつけるよ。ありがとう。どうも。カイホいるよ。カイホいる。部屋掃除してる。慢性鼻炎なんだよね。でもね、最近鼻呼吸やっとできるようになって、31歳から鼻呼吸できるようになったかな。最近鼻かむのも少なくて、ナザールっていう薬だったかな。なんだっけな。これがすごい効いたんだよね。新しくね、鼻炎薬で出てきたんだけど、アラミストだ。ナザールはダメだ。アラミストがすごくいい。アラミストを一回やってしばらく使ってないんだけど、だいぶ良くなったね。だいぶ良くなった。花粉ももうハウスダストも特にダメ。もう本当にひどい。ハウスダストが特にアレルギー体質で、もう全然ダメだね。あとね、あの鼻炎持ってる人だったら分かるんだけど、感温性鼻炎かな。温度の変化によって鼻炎が発症するっていうのを持ってる人多いんだよ。だからね、その急に寒いところから暖かいところ行ったりとか、逆のパターン、暑いところから寒いところ行ったりしても、空気清浄機欲しいね。本当は空気清浄機買わないとダメなんだよね。感温性鼻炎だっけ、なんかあるよね。そう、併発してる人が多い。だから部屋の中に入ったら急になんか冷房効いたところに行くとくしゃみ止まんない人とかいるでしょ。いや、なんかね、外が寒くて中があったかいところとかに移動すると急にくしゃみ止まんなくなる人とかたまにいるじゃん。お風呂に入るとね、血流が良くなるからだろうね、多分。感温差アレルギーか。そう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 。ああ、そう、それもあるだろうね。俺も麺類食うと鼻水止まんなくなるかもしれない。なんかすげえ鼻炎が良くなったんだよね、なんでかわかんないけど。鼻炎はね、もう小学生の頃から6年ぐらい通ってたんだけど、治らなくて、幼稚園ぐらいからもうずーっと通ってたの。でも治んないから意味ないっつって、母親に金の無駄だからやめようって言って、でほったらかしてたんだけど、最近もうひどくて耳鼻科行ったの。もう鼻呼吸ができないの。全部口呼吸だったんだけど、そしたら薬がいいの出たんで試してみますかって言って、それ使い始めたから3ヶ月間ぐらいで鼻呼吸できるようになって、だいぶ良くなったね。
あ、今口を閉じていることができる。やっと。よかったよかった。なんかね、薬がいいのが出たんだよ。あの点鼻薬っていうシュッてやるやつで、ナザールとか売ってるでしょ。あれで実は良くないの。薬が強すぎて突発的に止めることはできるんだけど、あのどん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 鼻の骨とか軟骨とか溶けていっちゃうって言われてて、ね、もう癖になるから、あの結局薬が効かなくなって余計悪くなるんだよ。でも今効きは弱いんだけど、1ヶ月2ヶ月でゆっくり治っていく薬っていうのが、新薬が開発されて、辛いっていうかね、辛そう辛そうと大人に言われてて、なんか苦しそうだねとか言われてたけど、辛いねって言われてたけど、それがデフォルトだから、もうずっと鼻水垂れてるような子供だったから分かんなかったの。今は使ってないんだけど、点鼻薬、それでも良くなった。アラミストすごく、これはいいね、すごく。アラミストは蓄膿症には効かないんじゃないの。蓄膿症はほら、脳みそとか鼻腔って言われてる空洞に膿が溜まる病気だから。くしゃみは別のロジックでしょ。鼻炎とタバコは全く関係ないかな、俺の体感だと。全く関係ない。なんでかっていうと、タバコ吸う前からずっと鼻炎だったから。タバコは関係ない。タバコほら、肺にダメージを与えるから。だから喘息とかにはダメだけど、鼻炎は関係ない。俺はたまたまこの新しいアラミストっていう薬が効いただけだけど、人によるんじゃん、体質によって。アラミストが効くか効かないか。今日のお掃除終わり？終わり？うん。飯でも食おうか。ああ、そうだね。のんちゃん、飯食いに行こう。のんちゃんいいよ。のんちゃん行かないの？なんで？食べない。3人でご飯食べ行こうよ。うん。のんちゃん行きたい、一緒に。じゃあ開放の枠で外配信行こうか。あ、はい、うん、開放枠集合でもいい？みんな開放枠集合、開放枠集合でいい？開放、開放、開放枠集合にしようか。じゃあ、はい、俺の配信一旦これで終わりにしよう今日は。じゃあ開放の枠はここです。開放の枠ここです。こっち側に移動しましょう。じゃあ開放枠つけて。はい、うん、あ、キツネがいいって。開放キツネでもいい？あ、うん、うちのリスナーキツネじゃないとコメント打てないから。あ、うん、うん、キツネの設定やってもらっていい？いいよ、貸して。じゃあ、うん、今電源つけたばっかりだから、うん、のんちゃん行った方がいいんだけどな。のんちゃん行こうよ。のんちゃん行こうよ。食べれない？のんちゃんみんな好きなんだよ。うん、のんちゃんが見たいんだって。うん、のんちゃん見たい。リスナーさんが。のんちゃん行こう。のんちゃん行こうよ。え？
行こう一緒に。狐のやり方が分かんない。キツネのやり方は、うん、こうカテゴリーっていう雑談をクリックするの、うん、キツネってあるから、あー これね、そこだったんだ。いくよ、うん、なんでこんな暗いの、このスマホ。これ一番ね明るくしてるんだよね。これでもこんなのダメでしょ。なんでなんだろう、アンドロイドだから。知らない。はい、今枠つけたから移動して、みんな今枠つけた、ここ集合で OK、 移動できるよみんな、今枠つけたから OKOK、 お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バッドボタン押してんだよもう。